日野市の多摩動物公園で、先月生まれたばかりのマレーバクの赤ちゃんが公開され、人気を集めています。お母さんに甘えるような仕草を見せるのは、先月二十七日に生まれたマレーバクのメスの赤ちゃんです。母親の名前である夢にちなみ、夢が叶うようにとかなえと名付けられました。 母乳のほかに青草も口にし、順調に成長しています。マレーバクの赤ちゃんはイノシシの子供のようなマダラ模様が特徴です。多摩動物公園は生後6ヶ月頃までには大人と同じ黒と白のツートーンカラーに変化するので、マダラ模様のマレーバクを見たい人は早めに見に来てくださいと呼びかけています。